くしゃみに関する興味深い雑学。最も長く続いたくしゃみの記録は連続978日。くしゃみをすると気持ちいいのは幸福ホルモンのエンドルフィンが放出されるから。かゆいところをかいた時と同じような満足感を得られる。日本人の約 25% は強い光を見た時にくしゃみが出ることがある。くしゃみは目を開けたまますることができない。くしゃみは寝ている間にすることはできない。水中ですることはできる。くしゃみを我慢すると圧力変化で人体に危険を及ぼすことがある。くしゃみが出ると噂されていると言われるのは一度尻に笑いさんほれし風のことわざから。